皆さん、こんにちは。棋士の黒田尊之です。この度は、名人9選の本を書かせていただきました。名人9選というと、少し古い作戦と思われている方も多いと思うんですけど、最近はまた新たな発見等もあり、見直されてきつつあり、公式戦での採用も徐々に増えている作戦です。ぜひ手に取って、読んでいただければ幸いです。順応していって、まあ、この後はここまでくっつけれたらもう無敵に近い。で、この後はまあ、今までと同じように、この辺りから仕掛けていったり、まあ、後手番だと当然、千日手を狙うという指し方も考えられます。そうですね、ビートルズはもともと父が聴いていて、自分が生まれた時から家に CD があって、それを聴いていたので、もう本当に物心がついた時にはもうビートルズを聴いていたっていう感じで、自分の、音楽は全般的に好きなんですけど、その原点とも言えるアーティストですね。父も完全な聴き専で、私もそういう演奏だとかは全然できないんですけど、曲これはすごい難しい質問で、ずっと悩んでいたんですけど、最近ようやく出した結論としては、自分が一番好きな曲は「Across the Universe」という曲なんですけど、多分この曲を一番好きっていう人は自分以外にもたくさんいると思うんですよね。それでもう一曲ご紹介したいのが「Dear Prudence」っていう曲で、これはあまり有名ではないんですけど、この曲を好きな人は多分自分は親友になれるなと思っていて、一回伊坂幸太郎さんの小説を読んでいたら、この「ディア・プルーデンス」っていう曲が小説の中に出てきて、それで感動して、もうその後伊坂さんの作品は全部チェックしてます。ビートルズもデビューした頃ともう解散する頃で、すごい音楽性が変わっていて、もうその時期によって本当にいろんな曲があるんですけど、結構初期の頃の元気な曲を聴きたいんだったら、ツイスト&シャウトとか、これはカバーなんですけど、プリーズプリーズミーっていうビートルズの一番最初のアルバムに収録されていて、もうこの曲1曲だけでアルバム1枚分の価値があるっていうぐらいすごい称賛されてる曲で、あとは中期の頃だと、ここもいろいろ、初期の頃はジョン・レノンが強かったんですけど、中期の頃からポール・マッカートニーもすごい才能を見せてきて、いろいろ名曲を作っているんですけど、アルバムで言うと中期の頃の「ラバーソウル」とか「リボルバー」だとか、そのあたりのアルバムはすごい聴きやすいので、ぜひ聴いてほしいです。